金5000万円53歳が1人前249円で作る和風タルタル焼き鳥丼。自分を甘やかしすぎ注意報発令中。タルタルって酸味とか甘さとか好みが分かれたりするよな。でも今夜はみんな大好きなやつでいく。マヨ直球に青のりと粉チーズでドーピング。エビフライでも白身魚でもない。これってやっていいのかってくらい焼き鳥にぶっかける。その背徳感、そこが最高なんだよな。混ぜるだけで救われてる気がする。これは普通のタルタルに戻れなくなる。安いブラジル産の鶏肉だってさ、青のりの香りで最強に変わる。今夜はこれでいい。いや、これがいいんだよな。幸せって案外タルタルで足りるってな。